今空茜様と揉めていた、堀口秀俊様に、謝罪します。この度は大変申し訳ございませんでした。もう堀口様のことは、今後動画で一切取り上げません。なので許してください。お願いしますなんでもしますから、示談金80万円も支払います。どうか私のことは見逃してください。すみませんすみませんすみません。なんていうわけねえだろうが。そもそも私、法的に問題のあるような動画は、投稿していないと認識しておりますので、そもそも具体的な対象を指名していないので、私が対象に入ってるかどうかもわからないんですよね。なので私としては対応のしようがないというか、例えば赤木レイヤがこの動画でデマを流している、とかならこちらも対応できるんですが、YouTube で204件のアカウントに、発信者情報開示命令提供命令をする、とだけ言われてもね、確かに堀口くんに関する動画のコメント欄では、堀口くんに対する批判意見が多く見られます。しかし開示が通るほどの誹謗中傷をしているアカウントが204件もあったかというと正直微妙ですね。景気の切れない界隈だと開示通りそうなアホが大量にいるんですけどね。ここは普通の界隈なので9割は開示すら通らないでしょう。さて私はこの204件の中に果たして含まれているのでしょうか。もし含まれていなかったらくっそ恥ずかしいですけど、私は過去に堀口くんに関する動画を何本か投稿しているので、204件の中に私も含まれているという前提で話していきます。まず状況を整理しておくと、堀口くんはとある人物を勝手に加害者認定して、個人情報や会社の登記情報などを黒塗りで晒しています。堀口くんはこの件に関して SNS などから加害者の個人情報を特定したと主張しているんですが、そもそも加害者認定された人物は自分がどこの誰なのかを最初から公開しています。なので特定したというよりは最初からもろ出しだったわけですが、まあ SNS などを用いて特定したということにしておいた方が、なんか堀口くんが凄そうに見えるかもしれませんね。そういうとこやぞ、堀口、お前見栄を張って生きるのやめたらどうだ。そんな形だけ取り繕ってもな、結局意味ないんだからさ、見てる人はちゃんと本質を見てるの。堀口くんが本当はどんな人間なのか、見てる人は見てるから。あともう一個動きがあって、堀口くんが示談金を80万円から、90万円に引き上げました。4月中に示談すれば、80万円になるみたいです。お得なキャンペーンが開催中ですね。いちいち言うまでもないんですけど、絶対に示談金を支払ったりしないでください。そもそもほとんど開示すら通らないと思うので、これってそういうビジネスですよね。示談金を集めるビジネスのようにも思えます。てか90万円を支払うぐらいだったら、裁判した方がいいんじゃないですかね。ともかく払う意味がないので絶対に払わないでください。さらに暇空茜様が、またとんでもないことを始めたようです。ノートから引用します。堀口秀俊が訴えてやる、80万5月から90万払え、とかどう見ても弁護士もついてないのに、無理なんだーをしてるらしいので、堀口秀俊に、このノートに書かれてる内容で、名誉毀損等損害賠償請求で訴えられた場合の弁護士費用を、その訴状や裁判書類を独占して公開販売する権利、と引き換えに僕が全額ポケットマネーでおごります。このノートに書かれてない内容自裁せよとかは、対象外ですので自己責任でよろしくお願いします。行き過ぎ、頭おかしなるで。なんか訴えられたくなってきたな。私の対応としては、今後も何か動きがあれば、堀口くんの動画を出すかもしれません。ダーをしてるからといって、動画の投稿をやめるとかは特にありません。こっちに非がある場合だったら対応しますけど、今回は明らかにこっちに非がありませんからね。しかし堀口くんはやっぱり変わっていますね。毎回企業が出すような、プレスリリースの資料みたいなのを作ってるんですが、いちいちあんなもんを毎回作る人は初めて見ました。まるで未知の生命体と、開講した時のような気分です。最後までご視聴ありがとうございました。